れてるあのチキンなんか、うん、肉は食べない。食べない。血が血がないと。血がないと。あの、あれしない。Yeah, he needs the blood. Yes, of course.普通のあの大鷹というのは。いきなりあの懐くことはさせないんです、うん、で2種類あって、鷹匠なんかが専門にやるのとペットでやるの両方お宅は どうしますかどちらですかということを聞いてたで ペットでやるとこうフリーフライトが簡単なんですよこれ今フリーフライトすると戻ってこないけど、捕まえるあのあれノウハウは3つぐらいあって、うんうん、夜泊まりに、フリーバット、息餌を捕まえるので、はいはいはい、静かにしたらもう離さないんで、それを捕まえる。噛んだりしますかお父さんの。いいね、しないで。人を襲うことはまじないです。逃げるので精一杯です。うん。そうですね。と、普通に飛ばせたことありますか。あ、大丈夫。ある？戻ってきた？戻ってもうこれ4回目ですよ。ロストして、うん、ただ完全にどこに行ったかわからないともう回収できない。だよね。うん。前もう一匹はハリスホークってこの辺にいるんだけどこの子はもうロスとして半年目に見つかったんだけどもう野生化して取れない。He had another one who didn't come back. And he found it in 6 months later, but it was already become wild. Okay. Far that he couldn't catch. 普通あのロスとしてはですね、1週間ぐらいは捕まえるチャンスがあるんですよ、うん、もうその後は、うん、その後も難しい最初1回こう止まりますよね1回止まったところで取れなかったら次2回目行ったところで取れない3回目には取れるんですよ、うん、これもチーターと似て一生懸命走ったらもう次は飛ばないあ、なるほどね、うん、They fly, but then they take a break, soYou can catch it on the first. かわいい。置いたってればいいんですよ。置いたって石投げて置いたって疲れた時にってことですか。疲れたら飛ばなくなる。石投げても飛ばなくなるんですよ。Once you get tired, he just sits there. So sometimes you throw something and let him fly around and he sits. で疲れたらもう飛ぶ気力がないんで行っても逃げないんで。で自分だったら逃げないんですよ。他の人だったら逃げるけど。自分だったら逃げないんでこう回収できる。やっぱグローブとかしてないともう傷だらけになるんですか。あの食い込みもしね。食い込み入る。すげえ、わしづかみだ。もう一旦わしづかみしたらもう離さない。何キロぐらいの獲物もあげれるんですか。飛べるんですか。だいたい。あの 1.5 倍だから3キロぐらいまでは3キロまではもう捕まえるウサギなんかヨーロッパでウサギ狩りに使ってるんで生地とかそんなじゃなくていや海で見たからタコでも捕まえに来てるのかなと思ってまだ訓練できてないってまだ幼稚園生でかわいいありがとうございました、はい